険かも、くしゃみを我慢すると入院。ぐぐ。危ないところだったわ。おいレ夢ム。今、鼻をつまんで無理やり止めたよな。だって人前で大きな音を立てるのはマナー違反じゃない。マナーを守って喉に風穴を開ける気か？自殺行為だぜ。はぁ、たかがくしゃみで喉に穴なんて、脅さないでよ。脅しじゃないぜ。くしゃみの初速は新幹線並みの時速300キロ以上なんだ。出口を塞がれたその衝撃波が、全部体の中で暴発するんだぜ。うげ。体の中で爆発って聞くと怖くなってきたわ。実際我慢したせいで喉の奥が破裂して、1週間入院した人もいるんだ。マナー守って入院とか、本末転倒すぎるわね。体内破壊するくらいなら、ハンカチで押さえて豪快にする方がマシだぜ。命には変えられないわね。次は思いっきり出すわ。